貧乏人じゃん。すっかり老け込んでてウケる。7年ぶりに再会した元夫の下品な笑い声が耳を刺し、私は眉間にシワを寄せた。困ってるなら助けてやってもいいけど。はあ？意味不明な発言に彼を睨みつけるが、全く動じる様子がない。売れ残りのお前とやり直してやるって言ってるんだ。感謝しやがれ。元夫の傲慢さに私は現実を突きつけてやった。私は亜美、47歳。今はほぼ在宅勤務している。20歳を迎えた大学2年生の娘、レイナと2人暮らし。7年前、私は2歳年下の元夫、誠治と離婚。原因は彼の不貞。お相手は元カノと来た。そんなクソな元夫との出会いは今から22年前。まだ私が25歳、彼が23歳の時。私の親が勝手に申し込んでいたお見合いパーティーで知り合った。母はとても心配性で、自分が早くに結婚したこともあり、私がみそじを迎える前に孫を見せてほしいと思っていたらしい。だが、当時の私は仕事もプライベートも充実していたので、旗迷惑でしかなく、反論し欠席しようとしたが、母があまりにも悲しい表情を見せたので、とりあえず参加することにした。美味しい料理を堪能し、頃合いを見て抜けようとしたとき、私を引き止めたのが、当時23歳の誠治だった。終了時間まで彼と共に過ごし連絡先を交換。その後はトントン拍子に話が進み、1年後にゴールイン。翌年、娘のレイナに恵まれ、3人で幸せな日々を送っていた。だが、それも長くは続かなかった。結婚前から勤めていた会社で、正社員からパートタイマーに変えてもらっていたが、娘も中学に上がったことで、上司から正社員に戻らないかと話を持ちかけられていた。夫にそのことを相談すると、別に今のままでいいんじゃない？いくら中学生になるからってまだ13歳だろ？でも、ここまで良くしてくれる会社も珍しいし、それにこれからもっとお金がかかってくるでしょ？もっと小さな子がいても正社員として働いている人いるし、悪い話じゃないと思うけど。私の勤め先は育児に関してとても理解があり、男女関係なく働きやすい。夫もそれを理解してはいるが、何か不服そうな様子。それは俺の稼ぎが少ないって言いたいの？違うけど、いきなり何？私が聞き返すと、遠回しにそう聞こえるんだって。確かに裕福ってわけではないけどさ、それでも幸せじゃん。そのうち宝くじでも当てて大富豪の仲間入りしてやるから、正社員はやめて育児と家事に力を入れてくれ。何その現実味に欠ける発言。自分より稼ぎが良くなることが嫌なの？実は、夫の勤務先は中小企業。大企業に勤める私の方が正社員になると給料がいいのだ。嫁より給料が低いと親戚から笑われるだろう。年々レイナもアミに似てきているし、俺の尊厳がなくなる。そんな理由で。彼は大事なことには楽観的で、こだわらなくていいことにはうるさい。それが年を重ねるごとに表立ってきており、私の悩みの種でもあった。とにかく正社員は禁止。じゃあおやすみ。無理やり話を終わらせた彼は逃げるように寝室に行ってしまった。なんで私が悪者みたいなの？納得いかないな。私はダイニングテーブルに腰掛け、大きなため息をついたのだった。次の日、
私は会社の後輩に昨晩の夫とのことを相談していた。亜美先輩の旦那さんってザ・昭和男って感じですね。私と同い年だし、一言ガツンと言いますか？それはちょっと遠慮しとこうかな。夫婦間の問題を夫と面識のない後輩が指摘するのは怒るに違いない。逆の立場だったら修羅場に持ち込む自信がある。じゃあとりあえずどんな人かこの目で見たいので家に遊びに行っていいですか？いいけど余計なこと言わない？私が確認すると、もちろんです。約束は守ります。後輩は力強い返事をし、来る気満々だったので、不安はあるものの日取りを決めることにした。そして週末、後輩が遊びに来た。先輩の家素敵ですね。このキッチンなんて私好みで羨ましいです。なんか照れくさいな。夫はそろそろ帰ってくるけど余計なこと言わないでね。私が不安げに言うと、分かってますから。帰ってきたみたいですよ。玄関の開閉の音が聞こえ、夫がリビングに姿を現すと、後輩と夫が見つめ合ったまま動きが止まった。不思議に思ってると、後輩ってお前だったの？びっくりなんだけど。それはこっちのセリフだし、マジか。私をそっちのけで盛り上がる二人の間に割り込むことにした。二人は知り合いなの？私の問いに、こいつ大学時代の元彼なんです。おい、もっとオブラートに包めよ。亜美が不快に思うだろう。由美子とは大学の演劇サークルで一緒だったんだ。今はサークルなどどうでもよく、二人が過去に付き合っていたとは。すごい偶然だね。とりあえず座ろう。私がソファーに座るよう促すと、なぜか二人が隣同士に座った。お前、数年で女っぽくなったな。あの頃は少し芋臭い感じだったのに。田舎者って言いたいわけ？確かに都会出身ではないけどさ、相変わらず失礼ね。私のイメージだと、普通元交際相手とは気まずい関係なのだが、この二人は明らかにどこか違った。それに、夫は私にこんな砕けた話し方はしてくれない。あんたは昔から自分勝手よね。あれ、覚えてる？ほら、私が間違えて炭酸ジュースを買ってきて怒って買い直しさせたこと。あれか。俺は普通のリンゴジュースを頼んだのに、お前の気分で炭酸の方を選んだやつな。それに関してはお前が悪い。二人は私の知らない過去のことを楽しそうに話している。さすがに居心地が悪くなってきた私は、ねえ、なんで二人は別れたの？こんなに仲がいいのに。素朴な疑問をぶつけると、こいつ浮気したんだよ。それも俺の親友とな。だってお金持ちで私の好きなものを何でも買ってくれたのよ。そこまで尽くされて断る方が失礼でしょ。私の知る後輩は明るくて浮気と無縁な子だ。現に今日我が家に来た理由も夫の態度に異論があったからだ。まさかこんな事態を招くなど誰が予想できただろうか。まあ若気の至りってやつよ。もう過去のことだし忘れよう。なんか腹立つな。ところでお前何しに来たんだ？夫が不思議そうに尋ねると、あんたが古臭い考えで亜美さんの人生を邪魔してるから文句を言いに来たの。そうですよね。何も言わないって約束してたでしょ。私の慌てる姿に夫の機嫌が悪くなっていく。お前、夫婦の問題を外でペラペラと話してんのか。口の軽いやつって俺嫌いなんだけど。話したのは仕事についてだけで、
他のことは何も話してないから。私が否定すると、そもそも安月給のあんたが悪いのよ。このご時世、女を家に縛るなんてバカなのよ。世界は広いのよ。お前ら、そこまで言うなら勝手にしろ。夫は声を荒げ立ち上がると、また外出していった。これで解決ですね。心の狭いあいつは無視して自由に行きましょう。いや、なんか悪化してるんだけど。夫をあそこまで怒らせたことに戸惑う私を気に留めず、後輩は用は済んだと帰っていったのだった。それから1ヶ月後、私は正社員に戻り、世話しない時間を送っている。それもこれも夫の出した条件のせいで。正社員になっても家のことは全部お前がしろ。もちろんレイナのこともな、手抜きは許さない。特に飯は全部手作りをしろ。惣菜や冷食も禁止だ。それはきついよ。だが夫は断固として条件を緩和することはなかった。そのため早朝に起き、朝食と夕飯の作り置きをし、できる限り家事を済ませている。定時上がりしないとレイナや夫の帰宅にも間に合わないため、昼休憩を削って仕事をしている。私の様子に社員たちが心配し、上司からも気にかけられているが、私は適当に理由をつけて笑顔を保った。そんな生活が続き、少しだけ慣れてしまった2ヶ月後、夫が後輩である元カノを突然家に連れてきた。由美子ちゃん？二人一緒にどうしたの？私は急な胸騒ぎに襲われ、心臓の音がやたらうるさく感じられた。俺、こいつとやり直したんだ。だから離婚してくれ。先輩、そういうことなんで私からもお願いします。軽い口調で話す二人に私の頭は混乱している。私、妊娠しちゃったんです。誠治はお金持ちだし、いい父親になると思うんですよ。育児を経験してる先輩なら、私のこと理解してくれますよね。ごめん、全然わからない。私が会社や家でも世話しない生活してたの知ってたよね。それを陰で笑いながら誠治とイチャついてたなんて、ふざけんじゃないわよ。職場ではお菓子をくれたりと、今までと変わりない態度だったので驚きだ。まあ、今回は俺に免じて許してくれ。慰謝料も養育費もしっかり払ってやるからさ。なんで上から目線なのよ。別れたいなら一括で払って。もう二度とあんたたちと関わりたくない。もちろん本音だが、これまで散々私にひどい仕打ちをしてきた夫に反撃したかった。だが、なぜか彼は余裕な態度を見せ、いいよ、いくらでも払ってやる。なんたって、俺は大金持ちだから。何を言ってるの？すると、夫がポケットから何かを取り出した。これ、当たったんだよね。しかも一等。これで俺は億万長者だ。それは一枚の宝くじだった。これでお前の条件は満たしたから、さっさと離婚届にサインしろ。そう、わかったわ。私は慰謝料170万円と養育費950万円の支払いを約束させ、夫と離婚したのだった。それから月日が経ち、会いたくない彼と再会するとは、世界は狭いとはまさにこのこと。俺と離婚した後、仕事を辞めたんだってな。あれだけ子供の教育にお金がかかるってほざいてたくせに意味わかんねえし、母子家庭の貧乏生活から救ってやろうか。結構です。私が食い気味で断ると、元夫の顔が引きつった気がした。強がるなって。レイナにとっても俺は唯一無二の父だし、絶対喜んでくれるはずだぞ。どの面下げて言ってるのか知らないけど、私は今の生活が大切なの。由美子はどうしたの？
愛し合ってたんでしょ？私が睨みつけると、あいつとはすぐ別れたよ。金遣い荒いし、家のこと何もしないんだ。それに、妊娠も嘘でさ。あの子、お金持ちが好きだったっけ？財布扱いされててウケる。私がクスッと笑うと、元夫は顔を真っ赤にした。未だもらい手のつかないお前に言われたくない。俺はあいつと離婚した後また再婚したんだ。どうだ、羨ましいだろう？にやっと笑う彼に私はドン引き。その人とはどうなってるの？半年で別れた。彼の発言に、ってことは罰3つなの？自慢にならなくってむしろダサすぎ。結婚生活が一番長くて家庭のために時間を費やしてくれたのはお前だけだった。今になってお前の大切さが分かった。だからやり直そう。何をいい感じに言ってるんだか。頭の中を覗けるなら見てやりたい。そんなことより、こんな平日の真っ昼間からあんた何してたわけ？仕事は？以前の仕事を続けているなら、こんな時間に彼がいるのはおかしい。宝くじが当たってすぐに辞めた。はあ？急に彼は小声になったと思ったら、今度は言い訳の嵐。だって3億だぜ。普通仕事しなくても暮らせるじゃん。誰かの下で働き続けることが馬鹿らしく思ったんだよ。普通って何？もしかして全部使ったの？私の言葉に元夫は小さくうなずいた。どうやったらたった7年でそんな大金使えちゃうのよ。聞きたくないが尋ねてみると、まずお前に1120万だろ。由美子との新居にタワマンの一括購入で1億。あいつのブランド品に3000万使われた。彼の話は続いた。次の妻と交際中に建てた注文住宅に5500万。それと彼女の借金300万とその両親の借金2000万を肩代わりした。つまり2億円ちょっとは一瞬でなくなったと？また彼が小さくうなずいた。呆れた。それで残ってるお金で私たちを養うと？いや、実はほとんどないんだよね。あはっと苦笑いする元夫はどこまで私を驚かせれば気が済むのだろう。こいつと関わるとろくな目に遭わないと判断した私は回れ右してその場を去ろうとした。だが血相を変えた彼に回り込まれ行く手を阻まれた。待ってくれ。せめてお前らのボロアパートに住まわせてくれ。はあ？これ以上しつこいならわざと悲鳴を上げてやろうと思ったが、できれば面倒ごとに発展させたくない。なんでお金が底を尽きたのか知らないけど、もう私とあんたは他人なの。さっさといなくなって。会社を立ち上げてみたけど失敗したんだ。なあ、人助けだと思って頼む。この通りだ。元夫が人目を気にせず土下座をし始めたことで嫌でも視線が集まってきた。こっちの迷惑も考えてほしい。そこまで言うなら連れて行ってあげる。マジで？俺の命の恩人だ。貧乏女神様だ。この減らず口を黙らせるために私は場所を移動することにした。それから20分後、私は小さな家に連れて行った。お前一軒家建てたのか？それとも建て売りか？注文住宅。私が答えると、こんな小さい家だなんて笑えてくるぜ。でもなんで無職のお前が家を建てれたんだ？まさかお前も宝くじを当てたのか？あんたと一緒にしないでよ。ここは私のセカンドハウス。元夫の時間だけ止まったような雰囲気が流れた。ちょっと意味がわからないんだが。
わからなくて結構。とりあえず入れば。私が玄関の扉を開け、彼と共に家の中に入ると、社長お帰りなさいと5人の社員が私を出迎えてくれた。社長だって？きちんと説明しろよ。今にも噛みついてきそうな元夫に、私は丁寧に説明することにした。会社を辞めた後、ここまで積み上げたキャリアを生かしてネットを中心に活動し始めたの。何のだよ。社員たちが戸惑っているのを感じる。ウェブデザイナーよ。副社長は以前勤めていた会社の元同期。奥の席から一人の女性が会釈した。彼女と一緒に少しずつ成長させて、主にここの5人と共に仕事を回しているわ。在宅で作業してる人もいるわよ。なんだよそれ。じゃあお前は貧乏じゃないのか？私はそろそろめんどくさくなってきた。そうよ。あんたの元会社よりも資本金は高いわよ。わかったら帰って。それならなおさらお前とやり直したい。どこまでも引き下がらない彼に私は頭を抱えた。あんた、レイナもお礼を求めてるって言ってたわよね。電話で確かめてみる？元夫が不思議そうな顔をしている。あの子が私たちの再婚を望んだらやり直してあげる。仮面夫婦としてね。拒絶したら二度と姿を現さないと誓いなさい。わかった。まあ絶対に受け入れてくれるだろうから、ラッキーな提案で助かった。元夫はとびっきりの笑顔になる。再婚を確信しているようだ。私はスマホを取り出し、娘に電話をかけ元夫のことを伝え終わると、彼にスマホを渡した。久しぶりだな。父さんはずっとお前のことを思っていたんだ。愛するお前たちとまた家族としてやり直したいんだが、もちろんいいよな。自分の考えだけを娘に押し付ける姿は昔の彼と全く変わっていなかった。一方的に話す元夫に一発入れてやろうと思った矢先、彼が急に黙り込んだ。そのまま様子を伺っていると、元夫が汗をかき始め、顔面蒼白になっていく。何か言い返そうと口をパクパクさせているが、話す隙もないのだろう。彼の背中も曲がっていき、体が小さくなっていく。そして電話が終わったのか、その場で元夫はうなだれた。どうだった？レイナは受け入れてくれたかしら？いや。彼は一旦口を閉じたかと思うと、このクソ野郎が赤ん坊から人生やり直してこいだって。まあそうでしょうね。私があんたのせいで大変な目に遭っていたことも、あんたが元カノを連れて私に離婚を突きつけた場面もしっかり見てきたからね。あんたと離婚してから一番喜んでくれたのはあの子よ。この7年間、私の心の支えになっていたのは娘のレイナだ。たくましく育ってくれた娘は、私の仕事の手伝いができるようにと IT 関係の学部で学んでいるくらいだ。さて、約束は守ってもらうからね。さようなら。私は自分のデスクに荷物を置き、彼を無視し始めると、こんなの夢だ。そうに違いない。元夫の現実逃避する小さな声が聞こえた気がした。そして、俺は絶対に諦めない。ここに居座ってやる。彼はその場にあぐらをかき、腕を組み始めた。あんたって人は、警察に連絡します。私が会社の電話から警察を呼ぼうと受話器を取ると、元夫が立ち上がり、私に向かって走り出した。だが、社員の男性2人にあっさり押さえつけられ、身動きが取れなくなった。そして、私は警察に経緯を話し、彼は駆けつけた警官に警察署へと連れて行かれたのだった。
その後、私は社員たちに謝罪すると、ここにいるみんなは私の過去を知っていることもあり、誰も反発する人はいなかった。むしろ、やりましたね、私たちもスカッとしました、と拍手を送ってくれたのだった。帰宅すると、先に帰っていたレイナは、これまで溜まってたことを全部言ってやった。マジですっきりしたわ。これで本当の意味で解決だね。と、いたずらっこな笑顔を浮かべている。そんな娘の姿に、私は目から熱いものがこみ上げてきた。そして、娘の手作りのごちそうをおいしくいただいたのだった。後日、厳重注意で済んだ元夫は、私の職場に何度も現れ、そのうち会社の金庫からお金を盗もうと試みた。だが、金庫はびくともせず開けることはできなかったから、物理的になんとか金庫を開けようとする彼の姿が防犯カメラにバッチリ映っていた。これにより、窃盗未遂罪と会社に侵入したことで建造物侵入罪の2つの罪で逮捕され、3年の実刑判決が下った。さらに、その時割った窓ガラスの修理代も支払うことに。彼が出所してきたら、どんな手を使っても全額払ってもらうつもりだ。刑務所での生活は想像以上に酷なようで、態度だけ大きい彼は他の人たちから嫌がらせを受け、毎日泣いているとか。まあ、私には関係ない話だけど。私はというと、無事大学を卒業したレイナが入社してきて、会社はさらに活気づいている。娘が元夫に似なくて、心から良かったと思っている。お母さん、社長、これはどういうことですか？今日も娘の元気な声で仕事に関する声が社内に飛び交っている。職場では社長として、家では母として、娘とはいい関係を築けている。娘がさらに成長するまで時間はかかるかもしれないが、私はいつかもっと広い世界に飛び立ってくれたらと密かに思っている。娘には彼氏がいるようだが、いつか紹介されるかもしれないと思うと少し緊張している。母として元夫のような男じゃないことを見極めたいと思うが、しっかり者の娘なら大丈夫だと信じている。こいつ、俺の娘。12年ぶりに会った元夫は自慢げに紹介してきた。お前と違って嫁が美人だからな。こいつもモデル級だろ。あなたに似なくて本当によかったわね。まあ似るわけがないけど。私が元夫の隣に立つ嫁の目を見て言うと、彼女が慌てて視線をそらし、落ち着きがなくなった。女のバトルに気づきもしない元夫は、私ににやついた表情で話を続けた。羨ましいからってそんな言い方するなよ。どんなに見た目を改善したって不細工な性格は変わらねえな。下品に笑う夫と顔を引きつらせる嫁。そばでは不思議そうな顔をしている娘。なんとも言えない異様な光景に私は娘だけを憐れんだ。あなたたち夫婦は人を不幸にする天才ね。娘さんがかわいそうでならないわ。どういうことだよ。元夫が不機嫌そうに問いかけてきたので、私は真実を話すことにした。私の名前はさやか、47歳。IT 企業でパート勤務している。今から12年前、私は2年間連れ添った夫と離婚した。元夫のリュウジとの出会いは14年前。私の勤める会社に営業に来ていた彼を応接室に案内したことがきっかけだった。案内が終わり、
離れようとした私は龍二に慌てて引き止められ、鬼気迫る雰囲気で連絡先を聞かれ、つい連絡先を交換した。その日から彼は毎日私に連絡をしてきて、正直戸惑った。そのことを同僚に相談すると、一目惚れされたんじゃないとからかわれながらも、彼氏がいない私がリア充になるチャンスかもと熱弁され、とりあえず連絡を続けていると、そのうち外食をするようになった。そして初めて会った日から、どうしてもさやかさんの笑顔が忘れられないんだ。一目惚れですと告白され、付き合うようになった。同僚の言う通りで驚いたが、私は全く嫌な思いをすることもなく、出会って3ヶ月で結婚した。スピード婚で両親からは心配されたが、当時33歳の私は次から次へと友人が結婚し、お祝いばかりしていた。未婚のまま生涯を終えるかもという焦りと、彼が私を姫のように扱ってくれていたことですっかり舞い上がっていて、細かいことを気にしていられなかった。その後、私たちは幸せな毎日を送っていた。ただ一つを除いて。結婚して1年後、義母が孫はまだかと騒ぎ出したのだ。私も34歳と年齢的にも出産のリスクが高いことを気にしたらしい。義母は私にだけじゃなく、息子の龍二にまでしつこく言うようになり、子供についてプレッシャーをかけられていた。だが確かにあれだけ私たちが仲良くしても子供を授かることができなかったので、不思議に思っていた。すると、もしかして体に問題があるんじゃないか？一度検査してもらおうと龍二から提案された。少し不安ではあったが、断る理由もなかったため、2人で病院を受診と思っていたのだが、彼はただの付き添いで、私だけ検査を受ける羽目に。病院の予約をしておくって積極的だったから、2人で検査だと思ったのに、どうして私だけなの？こういうのって大体は女の方が問題あるだろ。母さんも男のお前が検査する必要はないって口うるさくてさ。まあ検査して異常がなければ安心だし、無駄ではないだろ。この時私は裏切られた気持ちでいっぱいで、検査結果が出るまで彼との時間が憂鬱で仕方がなかった。それから1ヶ月後、私の体に問題がないことが分かった。早速龍二に報告すると、じゃあなんでできないんだよ。また母さんからいろいろ言われちまう。そんな言い方しなくても。私からお母さんに報告しておくね。あと龍二への連絡も控えることも。彼はこの日を境に義母のことを私に任せるようになった。さらに夫からは、本当は誤診で問題があるんじゃねえの？隠さなくてもいいから正直に話せって。本当だから検査結果も見せたでしょ？どうして私を信じてくれないの？味方でいてほしい龍二にまで罵られていると、ストレスから生理不順となってしまった。それがさらに2人に火をつける原因となってしまい、私は嘘つき女と言われるようになった。それからの生活はまさに地獄だった。義母からは孫がどうしても見たいと懇願され続け、龍二からは距離を置かれ、平日は帰りが遅く、休日には一人でどこかに出かけてしまい、
まともに会話をすることがなくなっていた。このまま離婚なのかな。した方が楽になるのは分かってる。でも私は精神的に追い詰められ、職場からも心配されていた。その中でも特に私を気遣ってくれたのは康介副社長だった。私のデスクにお菓子や飲み物とちょっとした差し入れを置いてくれたり、声をかけてくれていたことが唯一私の心の支えとなっていた。さらに月日が流れ、夫と口を聞かなくなってから1ヶ月後、彼から一通の封筒を渡された。中身を出すと調査報告書と写真が数枚出てきた。それは私が康介副社長と浮気の疑いがあると記されており、昼休憩に一旦外に出た時に副社長と出くわして話している写真だった。何これ、浮気なんてしていないわ。よくそんなことが言えたもんだな。お前には心底がっかりした。社内でのことも詳しく記載されている。それに更新所なら社名や担当者の記載がされていてもおかしくないのに、封筒や報告書のどこにも記載がなかった。これって誰が調べたの？写真の男性は上司よ。話していても変じゃないでしょ。とにかく私は無実だから。ならなんで子供ができないんだ？それにこの男と親しいことは写真に写るお前の表情から丸分かりだぞ。リュウジはテーブルを叩きながら怒鳴り始めた。俺の後輩社員からお前が不妊薬を使ってるんじゃないかって言われてさ、浮気してる可能性もあるからって後輩の友達がお前のいる会社に勤めているから協力しますよって言ってくれたんだ。お前のこと信じてたのに。こんなことまでするほど夫に疑われていたことにショックを受け、話したら涙があふれてしまいそうで、私は口をキュッと結んだ。何も言わないってことは浮気を認めるんだな。お前がそんな態度なら俺も好きにさせてもらう。しばらく別居な。頭冷やして反省しろ。そいつと別れてからもう一度話し合おう。リュウジは私に吐き捨てるように告げると、荷物をまとめて出て行った。私はどうしようもない状況に頭を抱えたのだった。それから2ヶ月が経ったが、夫とは全く連絡が取れていない。義母から連絡が来ないところを見ると、彼は実家にもいないようだ。リュウジの居場所もわからず、連絡もすべて無視されてしまっていては、弁明もすることができない。何を反省しろっていうのよ。後輩って誰よ。私は彼が出て行った日以来、嘘の報告書や隠し撮りをしていた人物を探していたが、どの人も怪しく見えてしまい、人間不信に陥っていた。康介副社長は私の様子が悪化したことをとても心配してくれた。だが私はどうしても彼を巻き込みたくない一心で、できる限り距離を置くようにしており、仕事を辞めようかとも考えていた。そんなある休日、これまで音信不通だったリュウジが突然帰ってきた。私は驚いたが、彼と話し合おうと口を開いたとき、リュウジが一枚の紙を渡してきた。これ、離婚届。愛人が妊娠したから別れて。
意味わかんないんだけど。困惑し固まる私に彼が舌打ちをすると、家の中からボールペンと印鑑を見つけてきて、リビングテーブルに乱暴に置いた。さっさとしろ。され妻のお前に拒否権はないから。あなた浮気してたの？ふざけないで。私が泣きながら怒り出すと、龍二が鼻で笑った。お前だって浮気してただろ。俺だけが責められる理由なんてないから。浮気なんてしてない。どうして私を信じてくれないのよ。私の態度に彼は苛立ち始めた。俺は協力してもらって証拠をつかんだんだぞ。それでも否定してくるなんて頭いかれてんだろ。何を言っても無駄みたいね。絶対に許せない。慰謝料の請求をさせてもらうから覚悟しておいて。私が龍二を睨みつけるが、お前が先に俺を裏切ったんだぞ。絶対に払わねえから。まあお互い様ってことで離婚しておさらばにしようぜ。まだごちゃごちゃ言うなら、俺はお前の浮気の証拠を突きつけて、お前から慰謝料を払ってもらうから。と反論されてしまった。今の私には彼が集めた情報や協力者が誰なのかわからないため、私の方が分が悪い。それに彼と愛人は許せないが、お腹の子は何も悪くない。このまま泥沼化したら赤ちゃんの命が危ないかもしれない。わかったわ。でも信じられないから誓約書にサインしてちょうだい。今から作るから待ってて。離婚後、彼に慰謝料を請求されても回避できるように誓約書を作ると、龍二は喜んでサインと母印をしてくれた。そして私も離婚届に記入すると、これでお前から解放されてマジ嬉しい。彼女エナって言うんだけど、すっげえ美人でさ、肌もピチピチだし、化粧もバッチリで、スタイルもよし。お前と真逆で毎日仕事の疲れを吹き飛ばしてくれる天使ちゃんなんだ。そう。さっさと帰ってくれればいいものの、龍二は話し続けている。ガキが8週目なんだけど、今から楽しみだな。母さんも静かになるだろうし、何もかも解決だ。お前はどうせ遊ばれてるだけだろうから、すぐ捨てられるんだろうな。かわいそうなやつ。あなた、いつからエナって女と関係を持ってるの？私が疑問をぶつけると、2ヶ月前だよ。お前の浮気を暴くのに協力してくれた後輩がエナちゃん。俺が傷ついてる時にうちに来るって言われてさ、それからお付き合いしたってわけ。いい話だろ？彼は嬉しそうにニヤニヤしており、そんな龍二に幻滅した。本当におしゃべりで品のない人だこと。用が済んだならさっさと出て行って。言われなくてもそうしますよ。残りの荷物をまとめてから出てくから、もう話しかけてくるな。じゃあな。と、龍二は自室に荷物を取りに行き、黙って家を出て行った。後日、離婚の受理通知が届き、私たちは赤の他人となったのだった。そんなことがあった12年後、まさかばったり遭遇するとは思わなかった。お前、なんか身なり良くなったけど、独身だから金が余ってるのか？あなたの給料だと贅沢ができなかっただけよ。私が元夫にはっきり言うと、彼が眉間にシワを寄せた。
俺は平均収入より上なんだぞ。家族を養うのには十分だ。そうだったわね。でもやっぱり大変なんじゃない？あなたの上着、12年前と同じだし、色あせちゃってるじゃない。それに比べて、娘さんと嫁は小綺麗だから無理してるのかなって思って心配してあげただけよ。私がわざとらしく不思議がる様子を見せると、龍二の顔が真っ赤になった。俺は物を大切にしているだけだ。それに俺の大切な家族には好きなことさせて欲しいものを買ってやりたいだろ。捨てられたからって娘の前で変なこと言ってんじゃねえよ。何を怒っているの？心配することが悪いだなんて器の小さな男だこと。私がくすっと笑うと、龍二はさらに怖い顔をした。ちょっとこのおばさんと話さなきゃいけないから、ママとどこかで休んでなさい。いいよな。龍二が嫁に確認を取り出すが、私は女を逃したくなかった。あそこの子供広場で一緒に話しましょうよ。娘さんも12歳なんだし大丈夫でしょ。私は2人の返事を待たずに広場へと向かっていった。後ろから龍二の怒鳴り声が聞こえたが、娘の遊びたいという一言のおかげで2人は私の後をしぶしぶついてきた。彼らの娘が遊ぶために離れると、龍二が私を責め立ててきた。どういうつもりだ？いくら嫉妬してるからって家族を巻き込むな。私から夫を奪った女と話してみたかったのよ。確かにあんたの言う通り美人さんね。元嫁の私に娘と彼女を自慢して紹介するだけあるわ。私が嫁に視線を向けるが、彼女とは目が合わない。ダメじゃない。もっと堂々とした態度でいないと、元嫁の私に舐められるわよ。それともえなさんの秘密が龍二にバレるかもしれないって怖がってる？私の言葉に彼女の顔色が悪くなり、龍二にしがみつき始めた。傍から見れば私が悪者だろうが、本当の悪女はこの女だということを私は知っているため、周囲の視線など全く気にしなかった。もちろん元夫のことも。何を言い出すんだ。こんなに震えてかわいそうだろ。もう12年も前のことなんだし、どうだっていいだろ。私は別にいいんだけど、あなたの大切な家族の正体を何も知らないで生涯を終えると思うと、ちょっと同情しちゃったのよね。知りたくないなら言わないけど、娘さんにも大きく関わるから、あの子もかわいそうで。私は周囲のことを打ち解けて笑顔で遊んでいる彼らの娘を見つめた。するとさすがの彼も私の言葉が引っかかったのか話に乗ってきた。あんたたちは関係を持って2ヶ月で妊娠8週だったわよね。それがどうしたって言うんだ。夫は眉間にシワを寄せたままだ。おかしいのよね。どう考えても日数が合わないのよ。お前大丈夫か？出会ってからすぐに授かったってことだろ。何も間違ってない。元夫と私が話している間も嫁は下を向いたままだ。妊娠週数って最後に来た生理が始まった日からカウントされるのよ。ちょっと意味がわからない。でも俺がお前の相談をしていた時から、私も精神的からなのか生理不順って言われてて、出て行った日に慰め合おうって言われたんだよな。あの日のことは俺にとっても印象的だったからよく覚えてる。あれ、まさか
意外にも私が説明するよりも早く何かに気がつけたようだ。残念だけどあなたの子じゃないのよ。そんな嘘だろ。俺は何も信じないぞ。エナも黙ってないで反論しろよ。悔しくないのか？彼が嫁と向かい合うと、彼女の顔は青ざめ、汗をかいていた。その様子に元夫の顔が歪み、私に彼の不安が伝わってきた。そんな時、私の後ろから話しかけてきた人がいた。それは顔の整った男の子だった。私が男の子と親しく話していると、龍二が割り込んできた。誰だそいつ。大人が大切な話をしているのに割って入ってくるなんて礼儀のないガキだな。そういえばあなたたちの話ばかりで私のことを全く話せていなかったわね。紹介するわ。私の息子新よ。私が息子を紹介すると、新が元夫たちに頭を下げた。お前再婚してたのか？しかもこんなでかいガキって。お前の方こそおかしいだろ。まさか俺と離婚する前から浮気相手の子供を身ごもっていたのか？そんなわけないし、まだ私が浮気してたと思ってるのね。私が呆れていると、それしか考えられないだろ。やっぱりお前と離婚して正解だったな。知らないでいたら今頃他人の子供を育てさせられる羽目になっていたと思うとゾッとするし吐き気がする。どうしてあなたは思い込みで話を進めていくのかしら。少しは私の話を黙って聞きなさい。この子は再婚相手の連れ子よ。彼もバツイチでね。元嫁さんに問題があって夫が親権を握ったの。私は立ち上がり息子の方に手を置いた。この子すごくかっこいいでしょ。しかも成績優秀、スポーツ万能で夫と同じく人柄いいのよ。学校でも人気者で、この子のファンクラブがあるんだって。私と出会った時はまだ1歳だったし、体も弱かったからすごく心配してたけど、今では元気に生活できていて安心しているわ。私は笑顔で2人に紹介していると、新が恥ずかしいってと照れ出した。だがそれでも私の手を払いのけることなく、私に笑顔を向けてくれた。そんな私たちの姿を元夫が黙って見ていられるわけがなかった。ならお前が産んだってことじゃないんだな。再婚したのに連れ子しかいないなら、お前の体に問題があった証拠だ。あれだけ自分の体に問題がないって言い張ってたくせに笑えてくるぜ。誰がこの子だけって言ったの？ねえ、新、お父さんたちはどこ？口で言うよりも、私は彼の目で確認してもらおうと、息子に夫たちの居場所を聞くと、新が後ろを振り向き、指をさした。その方向には、夫と2人の幼い子供の3人の姿があった。夫たちが私たちのもとに着くと、元夫が目を見開き驚いた。紹介するわね。私の夫康介と次男の春と三男の優よ。7歳でさらに双子だから、もう元気すぎて大変なのよ。お父さんの前だと少し静かだけどね。私が双子の息子に意地悪な笑顔を向けると、2人はへへっと笑ってごまかした。こいつってお前の浮気相手、いやお前の会社の社長じゃないか。嘘だろ。いつもビジネスではお世話になっております。それにしてもまさか
元旦那様のご家族とこんなところでお会いするとは、プライベートの時間を邪魔してしまい申し訳ありません。夫が謝罪すると、元夫が慌てて立ち上がり、頭を深々と下げてきた。今ね、この人に真実を話していたところなの。康介も話に参加してくれない？ああ、それは話さないとな。いつまでもさやかが悪者なのは嫌だからね。お前たち、せっかくだからそこで遊んできなさい。新すまないが2人のことを頼んだよ。夫が子供たちに告げると、元夫の娘も遊んでいる広場へと遊びに行った。とりあえずあなたが大切に思っている娘は他人の子よ。どこに証拠があるって言うんだ。これ以上私が何を言っても信じてもらえないだろうから、私は夫に視線を送り、康介とバトンタッチすることにした。我が社にいらっしゃる時はすごく紳士的で素敵な方なのに、プライベートでは全く別人になるんですね。それはやはり夫が話し始めると、元夫はおとなしくなった。まあ取引相手の社長と揉め事を起こすのは誰でも避けたいだろう。さやかがまだあなたと夫婦だった頃、彼女はとても塞ぎ込んでいました。結婚する前はとても元気で笑顔が素敵な女性だったのに、日に日にやつれていつか倒れてしまうんじゃないかって、私だけでなく社員からもとても心配されていました。それでもミスをすることなく業務をしていて、すごい人ですよ。あなたと離婚した後、やっと話が聞けてからはすべてがつながって、ある意味ほっとしました。やっと彼女の支えになってあげられると。いや、でもそれは2人が男女の関係だったからですよね。当時副社長だからって何でも許されるわけではないですし、とても大問題ですし、私も傷つきました。夫は優しい口調で言っているが、実はものすごく怒っていることを私は分かっていた。そのため元夫が反論してくる姿に、こいつ終わったなと静かに思っている。その浮気なのですが、それは誤解です。どちらかというと、あなたの再婚者様にはめられたんです。はあ？元夫は意味がわからず固まった。あなたをそそのかした後輩というのは今の奥さんですよね。だからなんだって言うんですか？彼女のおかげであなたたちの不貞がわかり、傷ついた私を支えてくれたのは事実です。元夫が睨みつけてきたが、康介は平然としている。実は彼女の協力者である我が社の男性社員を調査して見つけ出し、すべて白状させたんですが、あなたの奥さんとその男の間に子供を授かってしまい困っていたそうなんです。ちょっと待ってください。それが本当ならなんで2人が結婚しなかったんですか？真実が明るみになっていくにつれ、彼の嫁の様子がおかしくなっていく。男性社員が妻子持ちだったからですよ。でもその男は臆病者で、離婚をする勇気も授かった子供を見捨てることもできず、ただ謝るだけ。そこで最悪な提案をしてきたのがあなたの嫁です。私たちの場所だけ真冬が訪れたような冷たい雰囲気に変わった。先輩に子供のことで悩んでいる人がいると龍二さんをたぶらかし、最終的に離婚させるために
さやかが浮気をしていると偽りの情報をあなたに伝えた。その情報も本当の父親である男性がそれっぽいように作っただけですけどね。昇進したあなたを家に連れ込み、あなたを自分に夢中にさせるようにとことん甘い言葉で誘惑し続け、頃合いを見て妊娠したと報告。そうしたら彼女の思惑通り、さやかたちは離婚。彼女たちは安泰ってわけですよ。最低でしょ。夫がニコッと営業スマイルを向けるが、目は全く笑っていない。元夫は顔を真っ青にして震えた声で嫁に尋ねた。今の話、本当か？嘘だと言ってくれ。本当は否定して欲しかっただろうが、嫁はごめんなさいと謝罪した。マジかよ。これまでの生活は何だったんだ。俺や母さんは俺との間の子だって信じてたんだぞ。こんなことになるならもっとさやかを信じてやればよかった。そうしたらそのうち子供にも恵まれてたのに。それは絶対にありえない。最後まで黙っていようかと思ったが、私は口を開いた。龍二は生まれつき子供に恵まれない体なのよ。なんだよそれ。じゃあなんで母さんは孫をせかしてお前に問題があるって言ってたんだよ。おかしくないか？彼の目が泳いでいる。あなたの父親から聞いたのよ。母さんは現実を受け入れられずにいる。傷つけてすまないってね。龍二の母親は自分のせいだと責め続けた結果、現実から逃げることを選択したの。父親が本当のことを伝えたくても母親が邪魔してくるし、何より精神不安定で、もう何もかもめちゃくちゃにされるから刺激しないようにしてたってわけ。たとえ龍二に伝えられたとしても、あなたが母親を責めてしまうって心配もあったみたい。それも離婚してから教えてもらったことだから、隠していたことを許すつもりもないけどね。私がため息を吐くと、そんな、全員俺を騙していたのか？唯一真実を言っていたさやかを裏切ってしまったなんて。元夫はそうつぶやくと、人目を気にせずその場で土下座した。今まで本当に悪かった。社長までも巻き込んでしまい、なんとお詫びをしたらいいか。私のことは気にしないでください。それよりもさやかをとことん傷つけたことは許しませんから。しばらくの間、彼女は精神科に通って薬を服用していたんですよね。元夫は私が通院していたことを知ると驚いた様子を見せた。それなのにあなたは自分が浮気をしていたのを棚にあげて、それをさやかのせいにして自分のことは肯定し、12年間幸せな思いをしていたことがとても不愉快です。真実を知ったとき、すぐに男性社員のことを当時社長だった私の父に告げると解雇されましたよ。さらに奥さんと離婚して慰謝料の請求を受けたって聞いてます。もちろんあなたの奥さんにも慰謝料請求がいっているはずですが、結婚後に気がつかなかったですか？嫁は相変わらず黙っている。結婚して少し経ってから借金があるって言われて、まさかそれが慰謝料だったのか？お前、俺の金で支払ってただなんて、どこまでクズなんだ。とうとう元夫が嫁に切れ出し、今にも手を出しそうな様子になる。康介が止めに入ると、
騒ぎに気がついた子供たちが私たちのもとに駆け寄ってきた。その中には彼らの娘の姿も。元夫は娘の姿を見ると自然と涙をこぼし始めた。醜態を晒してしまいすみません。この後家族とよく話し合います。真実を教えてくださりありがとうございます。元夫が深く頭を下げるが、何をきれいにまとめちゃってるんですか？私たちがこのまま許すと思ってるなら取引相手として信用できませんね。なぜですか？こんなに誠意ある態度を見せてるのに、これ以上何を求めるんですか？それにさやかとは誓約書で取り交わしています。今後何があっても慰謝料は請求しないと。今は社長の嫁だからといってもこれは関係ないですよね。先ほどまでの態度がすぐに崩れ去り、夫はまた反抗的な態度に戻る。もちろんその通りです。私が言っているのは取引相手として信用できるかなのですが、残念なことに一瞬で態度がコロコロ変わる方や、人を騙し陥れてまで自分の幸せしか考えられない方と遭遇してしまうと、こちらとしてはどの社員も同じだろうと思ってしまうのは仕方がないことではないですか？営業職のあなたとてそのあたりを十分に理解していると思っていたのに、残念で仕方ありません。それはでも、もし取引をやめたらそちらも損害が出ますよね。お互いいいとは思えないのですが。会社にまで影響が出てしまうと彼の立場がとても危うくなってしまうため、なんとか食らいついてきた。実はですね、会長である僕の父が、もしあなたと私がさやかのことで話すことがあれば、よく見極め、その上で取引について決めていいと言われています。あなたは心から反省もしておらず、その場限りの取り繕いだけで私たちとは終わりと思っているかもしれませんが、それではさやかが受けた被害と全く割に合いません。後日正式に書面にて契約破棄をさせていただきます。今までありがとうございました。康介が一礼し終えると、私は子供たちと共にその場を去ろうとした。だが元夫が何とか引き止めようと私の腕を掴んできた。すると新が彼の腕を私から引き離し、地面に膝をつかせた。新は武道を習っているの。敵に回さない方がいいわよ。それにしても中1の子にやられるなんて情けない。娘さんの前で恥ずかしい姿見せちゃったわね。夫は有言実行の人だから、もう何を言っても無駄よ。彼が社長になってからさらに会社は大きくなったし、あなたたちとの契約を取りやめたって痛くも痒くもないでしょうね。さようなら、サレオさん。私は彼が地面にへたり込んだままアホ面をしている姿に心がスカッとした晴れやかな気持ちになり、その場を大好きな家族たちと離れたのだった。その後、元夫が勤める会社との契約破棄が正式に決まり、彼と彼女は責任を取らされ解雇された。さらに夫婦喧嘩が絶えず、揉めに揉めて警察沙汰に。嫁だけでなく止めに入った娘までも怪我を負わせたことで一時的に拘留された。その後正式に離婚。慰謝料260万に養育費1500万、さらに治療費も払うことになった。
元夫は嫁の悪事を訴えたが、結果として彼女たちを養い、家族として仲睦まじくしてきたことが足かせとなり、無駄に終わった。その後、一度でも警察にお世話になったことで、次の就職先は見つからず、アルバイトを掛け持ちし、貧しい暮らしをしているそうだ。さらに15年後、彼らの娘が弁護士として社会で活躍している。元嫁は娘から養ってもらうつもりでいたようだが、あんたらみたいな人のせいで悲しむ人が一人でも減るように、私はこの道を選んだの。やっと自立して解放される。二度と関わらないで、と捨てられてしまい、急いで就活するも、どこの企業も相手にしてくれず、彼女もアルバイト生活をしている。私はというと、3人の息子が自分たちの進みたい道へ羽ばたいていけたことに心から幸せを感じている。康介も今も変わらず私を大切にしてくれており、とても幸せだ。この幸せが生涯続きますように。あんたのパパは誰かわからないのよ。私が席を離れているうちに、親友が息子にとんでもないことを口走り、私は戦慄した。何を言い出すの？息子に変なこと言わないで。私が怒り出すと、彼女はケラケラと笑っている。こういうのは早めに言ってやった方がいいのよ。僕のパパはね、本当のパパじゃないの。ママは嘘つきだね。やめてって言ってるでしょ。私が慌てて息子の耳を塞いだが遅かった。腕の中で泣き出す愛息子を私はぎゅっと抱きしめ、一人愉快そうな親友を睨みつけたのだった。私の名前はリン、22歳。わけあって夜の仕事をしている。19歳の時、私は息子の朝日を出産。まだ若いからと周囲の目は優しくなかったが、3年経った今はママ友もでき、楽しく過ごしている。夫のユージとは私がバイトをしている夜の店で出会った。お酒を提供していることもあり、仕事終わりの男性が集まることも珍しくないのだが、彼は常連さん。一人で来ることも少なくなかった。その日は仕事の関係で少し荒れており、いつもより飲むスピードが速く、心配で声をかけると、ユージは悩みを打ち明けてきた。この日を境に、私たちは少しずつ会話が増え、3ヶ月後にはお付き合いする仲になっていた。それからすぐに私の妊娠が発覚。まだ19歳になったばかりの私はもちろん戸惑った。だが5歳年上のユージは俺と結婚してほしいとプロポーズをしてくれた。それからは互いの両親からお説教を受けたが、ユージが社会に出て働いており、養う能力もあることや、彼が毎日私の実家を訪れ、どれだけ真剣に考えているのかを頭を下げて説得し続けてくれているうちに、両親もユージの誠意を受け入れ、私たちのことを認めてくれた。その後、無事に男の子が生まれ、人を導ける太陽の子という意味合いで朝日と名付けた。3歳になった息子は私たちの両親からも溺愛され、笑顔の絶えない子に育った。そんな幸せな生活に割り込んできたのが親友のエリカだ。彼女は22歳で私と同い年、大学4年生で就活真っ只中だというのによく私たちの家に遊びに来ていた。朝日、このピッチピチのお姉さんが遊んでやろう。戦いごっこだ。くらえ、必殺ビームと息子とも仲良くしてくれているのはいいのだが、私が結婚することが決まった時から彼女の態度が変わった気がする。ユージさんって
いつも何時に帰ってくるの？ 19 時くらいかな。でも最近忙しそうだから21時になることもあるよ。私が時計を見ながら答えていると、そんな遅い時間だなんて浮気でもしてるんじゃないの？浮気って何？美味しいもの？親友の言葉に息子が反応してしまい、私は慌てて反論した。子供の前でなんてこと言うの？ユージはそんな人じゃないから。そうかな？私が酔って抱きついても抵抗しないじゃん。あれは私に気があるっていうよりは、完全に女慣れしてるって感じだね。息子が不思議そうな顔をずっとしており、私は朝日の耳を塞いだ。いい加減にして。エリカ、なんか変わったよね。そんな無神経なこと言うタイプじゃなかったでしょ？就活でいろいろと貯めてるの。無意識に発散してるのかな。レポートも書かなきゃいけないから、今日はそろそろ帰るね。親友は立ち上がり、荷物を持ち、玄関へと向かった。私と息子も見送るために、後ろをついていくと。リンも、今日って夜の仕事でしょ？結婚して子供がいるのに、そんな仕事してたらダメだよ。きちんと昼の世界に飛び出さないと。そういえば、言ってなかったね。最近日中にジムのパートを始めたの。私の言葉になぜか異常な反応を見せてきた。じゃあ、夜の世界を卒業したってこと？人気者なのによくやめられたね。人気者？ちょっと意味がわからないけど、夜はたまに店に行ってるよ。その間は私のおばあちゃんに朝日のことを任せているんだ。私が息子の頭を撫でていると、親友の声がさらに大きくなった。仕事を掛け持ちするなんて、そんなに家計がやばいの？ユージさんって給料少ないんだ。かわいそうに。そういうわけじゃないから、将来のことを考えて働きに出てるの。もう、玄関の扉開けっぱなしで誤解を招くようなことはやめて。親友は半開きになっている玄関ドアをちらっと見ると、少しだけ小声になった。開けてたの忘れてた。まあ、体に気をつけてね。朝日もまたね。うん、バイバイ。親友は笑顔で手を振ると帰っていった。以前から明るい子ではあるが、ここまでではなかった。むしろ周囲をよく観察し、誰からも好かれるタイプだったのに、いつから変わってしまったのだろうか。就活が終われば、元の彼女に戻ってくれるかな。私がぼやくと、ママ、よしよしする？と、私の足元で小さな手を伸ばしている。朝日は優しいね。大好きよ。可愛らしい息子の姿に、私はかがむと、朝日が頭を撫でてくれたので、私は息子を抱きしめ、頭を撫で返したのだった。それから1週間後、エリカからランチに誘われ、私は息子を連れて待ち合わせのカフェに着いた。そこは息子が通う幼稚園から近いため、園児たちのお母さんがよく集まる場所だった。私もママ友と共に何度か訪れたことがあり、息子も大好きなお店だ。ハンバーグがいい。おもちゃ付き。このお子様ランチね。じゃあ、ママもハンバーグにしようかな。私たちは注文を終え、料理が運ばれてくるのを待っていると、息子と同じクラスのママ友から声をかけられた。朝日は見てるから、少し話してきて大丈夫だよ。ちょっと、今度の行事について聞きたいことあったんだ。すぐ戻るからごめんね。私は親友に息子を託し、ママ友たちの席で談笑し始めた。5分ほど経った頃、私が席に戻ろうとしたとき、親友と息子の会話が聞こえてきた。朝日はパパ好き？大好きだよ。優しくてかっこいいんだ。息子の声に他のママ友も反応し、親友と息子に視線が集まった。そっか。でもね、本当は朝日のパパじゃないの。
え？親友の発言に息子だけでなく私たちも固まった。ママって夜のお仕事してるでしょ？そのせいで朝日のパパが誰かわからないの。ママはパパにも嘘をついて騙してたんだよ。ひどいよね。僕のパパはパパだけだもん。エリカちゃんひどい。息子は大泣きし始め、私は慌てて朝日を抱きしめた。嘘つきのママが来たね。帰ったらパパにも聞くんだよ。わかった？あんた、何を考えているの？この子は私と夫の子よ。なんでそんなひどいことを言うの？私もつい頭に血が上り、大声を出すと、店の中が静まり返った。だって、本当じゃない。仮名で働く人が大半なのに、本名で働いてるなんてさ。しかも、トップ3に入るほどの人気ぶり。あんたは隠してるつもりかもしれないけど、どんなに化粧でごまかしてもバレるって、本当バカなんだから。愉快に笑う親友の言葉に、私は戸惑った。何の話をしているの？意味わかんないんだけど、誰かと勘違いしてるよ。親友の私を騙せるとでも思ってるの？こんな女に私の大好きな人を横取りされるなんて許せない。また改めてあんたの家に行くから、今度は旦那も一緒に大人の話をしましょう。私が唖然とし、息子が大泣きする中、親友はすっきりした顔で料理に手をつけず店を出て行った。店員が私と息子の元に来て、お静かにと注意を受け、私は謝罪することしかできなかった。すると、ママ、本当のパパは誰なの？息子が泣きじゃくりながら聞いてきた。パパはパパよ。エリカの言ったことが違うの。ママたちは嘘をついてないから信じて。私が強く抱きしめると、息子も抱きしめ返してくれた。その後、ママ友たちから質問攻めにあったことは言うまでもない。その間、息子は泣き疲れて寝てしまい、結局、料理は手つかずのまま、親友の分まで支払って、店を後にしたのだった。そして、次の休日、私は朝日を実家に預け、私と親友、そして夫と3人で話す場を設けた。ユージさん、相変わらずかっこいいですね。リンみたいな尻軽女と別れて、私と結婚しましょう。黙りなさい。この間はよくもとんでもないことをしてくれたわね。あの日以来、朝日が喋らなくなったのよ。どう責任を取るつもり？目がハートだった親友に、私がドスの利かせた声で問うと、エリカがわざとらしくため息をついた。私は悪くないし、あんたがいかがわしい仕事をユージさんに黙って続けていたことが問題なんでしょ。それに、不特定多数の客と関係を持っててさ、たとえ親友とはいえ幻滅しちゃう。私の眉間のシワが深くなる一方、夫は無表情のままだった。ユージさんも常連だったらしいからわかると思うけど、リンは未だに知らない男に媚びを売ってるんですよ。夫として許せますか？エリカは立ち上がると、夫の隣に座り出し、ピタッとくっつき始めた。リンより学歴もあって清らかな体の私の方がユージさんにぴったりだと思うんです。考えてもらえませんか？人の旦那を口説いてんじゃないわよ。今すぐに離れて。私が2人を引き離そうとしたとき、黙っていた夫が口を開いた。エリカさん、その話は本当ですか？もちろん、看板に大きく顔が載ってるし。彼女がスマホをいじり始めると、1枚の写真を見せてきた。それは、私と知らない女性の2人が露出の多い服を着ている看板だった。これで信じてくれる？とうとう、私の堪忍袋の緒が切れ、エリカに掴みかかろうとしたとき、夫に止められた。リンが手を汚してはダメだよ。ここは僕に任せてほしい。ユージの真剣な眼差しに、私は静かにソファーに腰を下ろした。
最近、ご近所さんから冷たい視線を受けていて、不思議に思ってたんだ。そうしたら3日前、お隣さんから、奥さん水商売してるんだってねって言われて驚いたよ。エリカさんのせいで、僕たちがどれほど迷惑を受けてるか分かっているかな。なんで私が悪者なんですか？絶対におかしい。リンが体を使っているのが悪いんだし、責めるなら自分の奥さんにしてください。彼女が眉間にシワを寄せている。でも、エリカさんはその仕事してるよね。え？私の知らない情報に驚き、つい声を出してしまった。何を言ってるんですか？私は就活中で忙しいんです。そんな時間あるわけないですし。リンと違って自分の体を大切にしているの。とっても一途でいい女なんですよ。彼女の顔に焦りが見え隠れしだした。確かに彼女からバイトをしていると聞いたことがない。私も困惑していると、夫がポケットからスマホを取り出し、エリカに画面を見せ始めた。え？嘘？彼女の顔が青ざめていき、私も気になって画面を覗いてみると、そこには露出の多い服装の親友と、スーツの男性と肩を組んだツーショット写真だった。これ、エリカさんだよね。なんでそんな写真持ってるの？さっさと消して。夫からスマホを奪い取ろうと、彼女は身を乗り出したが、あっさりかわされていた。一緒に写ってるやつさ、僕の会社の同期なんだよ。すごく君にご就寝で、この子とってもいいだろって見せられたんだよね。何それ？私が何をしていようと関係ないでしょ？エリカは夫から離れ、腕と足を組み始めた。それを言うなら、エリカちゃんもリンが何をしていようと関係ないよね。それは、夫が話を続けた。君が見せてくれた写真なんだけど、加工されてるね。同期が君も勤めるお店の看板を見せてくれたんだけど、まさに同じだった。リン以外の顔がね。確かにこれは偽物よ。でもリンがどこかの店で働いているのは確か。だって、夜の世界では有名な名前だもん。意外とあっさり認めた彼女だったが、やっぱり私には身に覚えのないことだった。それって、あんたが言ってた仮の名前じゃないの？本名で働く人なんてほとんどいないって自分で言ってたよね。あれ？リンって聞いたときあんただと思ったけど、まさか私の思い込み？エリカの体が震え出した。でも夜の店って言ってたじゃん。わけわかんない。エリカが頭をかきむしり出した。ああ、それは私のおばあちゃんが経営していたバーよ。お母さんが数年前に後を継いでさ、新しいメニューを出したら繁盛し始めて、人手が足りない時に手伝いに行ってただけ。はぁ？彼女が目を見開いた。詳しく言おうと思った時に話を遮るし、そのうち仕事のこと分かってるからって言い出したから、てっきり私の親から話を聞いたんだと思ってたけど、違ったのね。誰だって夜の仕事って言われたら水商売だと思うじゃない。親友は怒り出した。私もしっかり伝えなかったのも悪いけど、さすがに家族まで巻き込むほど大ごとにされたら黙ってられないよ。大げさすぎ。ネットにも書き込みしてないし、生活に支障も出てないでしょ？彼女の悪態に私と夫が顔を見合わせると、何をアイコンタクトを取ってるのよ。目の前でイチャつかないで。いや、あんたのせいで朝日が転園することになったの。エリカの動きが止まった。たまたま空きがあって助かったよ。私たちも今月いっぱいでこの家を引き払って少し離れたところに引っ越すことになったのよ。私も仕事を辞めなきゃいけないし、親の手伝いも難しくなるから最悪。なんでそんなことになってるのよ。エリカの声が震えている気がしたが、私は気に留めずに話し続けた。あんたがカフェで違うパパって大声で言い出したから、ママ友だけじゃなく、
他のクラスの親たちにまで話が広がって、朝日が仲間外れにされたり、ひどい言葉を言われてるの。あの時話していた人たちには、私の誤解が解けたけど、もみ消すことはできなかったわ。嘘、それやばいじゃん。エリカは一瞬うつむいたが、ガバッと顔を上げた。朝日は大丈夫？悪いことしちゃったな。大丈夫なわけないじゃない。不登園にもなって、感情を表に出さなくなったのよ。大好きだったエリカから、パパは偽物だなんて言われて、幼稚園で一人ぼっちになってさ、謝罪だけで済むと思わないで。私は話しているうちに頭に血が上り、朝日の無表情な顔が浮かぶと、涙が溢れてきそうになった。そもそも、どうしてこんなことをしたんだい？こっちが辛い思いをしてるのに、ヘラヘラ笑ってるリンにムカついたのよ。夫の問いに、エリカは大声を出した。単位がちょっと足りないからって、留年が決まったの。親に話したら、これ以上学費を払えないって言われて、辞めるか、自分で支払うしかなくなったのよ。だから水商売を初めて見たら、客からリンって名前をよく聞いてさ、夜の仕事って言ってたから、絶対あんただと思ってたの。何それ、自分が悪いんじゃん。私が呆れていると、さっさといい男と結婚して家庭を築いたあんたには私の気持ちなんてわからないわよ。大学で仲の良かった子がみんな社会に出るっていうのに私だけ取り残されるのよ。だからってここで大学を辞めたら悔しいし、通ってたことが無駄になるし嫌だったの。さらにエリカの話は続いた。学歴のないあんたに仕事もプライベートも負けるんだって思ったら少しでも不幸にさせてやりたかった。だからあんたの旦那私によこしなさい。安月給なのが気に食わないけど、あんたが不幸になるなら私の悩みがすべて解決するから。ふざけないで。ユージは物じゃないし渡さない。それに彼は主任っていう役職についているわ。私たちのことを十分に養える経済力はある。エリカが夫に視線を向けると、彼も本当の話だと言わんばかりに大きくうなずいた。あんただって私の気持ち全くわからないくせに勝手に人の人生語ってんじゃないわよ。せっかく積み重ねた幸せを壊されて絶対に許さないから。私とエリカが睨み合っていると夫が間に入ってきた。リンは19歳で母親になったからプライベートを犠牲にしてきたんだ。ずっと君のことを羨ましがっていたよ。それに世間の目は優しくないから、リンがどれほど人とのつながりを大切にして、朝日にまで嫌な視線が送られないように頑張ってきたと思う。それはどんな人であっても邪魔しちゃいけない。特に親友や夫はね。夫の言葉にエリカが泣き始めた。でも悔しいの。誰も私の味方になってくれないし、親友だからこそ自分の惨めな話をしたくなかった。もうあんたなんか親友じゃない。赤の他人よ。彼女がカバンを持ち立ち上がると帰ろうとした。だが夫に腕をつかまれ阻止された。それをあんたが言うのね。じゃあ情けは無用ね。はぁ？夫の腕を振り払おうと彼女はもがいている。名誉毀損で訴えるから覚悟しておいてね。やめて。私たち親友でしょ？エリカが慌て始めるが、私と夫の意思は変わらなかった。さっき赤の他人になったでしょ？それにあんたみたいな人が社会に出てしまったら、私たち以外に被害に遭う人が出てきちゃうだろうし、社会人になる前に大人としての厳しさをしっかり理解しなさい。謝るから許して。来年の就活が不利になっちゃう。前科なんてつきたくない。泣き叫ぶ彼女をよそに、私はポケットからボイスレコーダーを取り出した。これ、さっきまで話してたこと全部録音されてるから。他にも、お隣さんやカフェにいた私のママ友たちが証人になってくれるから。逃げられると思わないで。そんな。
エリカがその場に崩れ落ちると、夫が手を離し、私に寄り添ってくれた。朝日についても合わせて訴えるから、刑事罪も覚悟してなさい。もう、最悪だよ。その後、私たちは引っ越し、朝日が無事に転園をした後、弁護士を通してエリカを訴えた。彼女は私に対する名誉毀損だけでなく、朝日にひどい精神的な傷を負わせたことで傷害罪に。彼女は総額350万円の支払いが確定。学費だけでも手一杯なのに、慰謝料までとなると相当困り、親に相談したそうだ。だが、さらに親の怒りを買ってしまい、自分で払えと門前払い。彼女は支払いのために夜の仕事を増やしたが、そのせいで成績が悪くなり、また留年するのではないかと、私の親が彼女の親と話をした内容を教えてくれた。それでも、彼女の両親はとても厳しい人なので、助ける気はないそうだ。私はというと、朝日に夫が本物のパパだと納得してもらえるように、私と夫の出会いや朝日が生まれてきた時のこと、それぞれの思い出を昔の写真を見ながら振り返り、少しずつ歩み寄り、血のつながった家族だと時間をかけて証明していった。すると少しずつ笑顔が戻り、転園先でお友達がたくさんできたことで言葉も話せるようになり、とても安心している。私は親友を失ったが、新しいママ友もでき、楽しく過ごしている。ママ、パパ、大好きだよ。ママもパパも朝日のこと大好き。私と夫は抱きつきながら自分の気持ちをまっすぐ伝えてくれる愛息子を今度こそ守り抜こうと心に誓った。